鉄オタあるある、窓側強奪戦争。皆さんは窓側の席、好きですか？私はもちろん大好きで、クロスシートなら毎回窓側に座ります。景色楽しむためにね。もちろん友達も窓側が好きなんで、友達と行った時に勃発するのが、窓側強奪戦争なんですね。まだ友情が浅い友達は席を譲り合うんですが、何年もの付き合いだと話が変わってきます。窓側の空席を確認した瞬間窓側戦争勃発。そして討論、武力、不意打ち、真っ向勝負、甘い誘惑など、数々の戦いの後に窓側の席に座れるのです。そんなこと起きたことない？じゃあまっとうに仲良くなったんだね。やったね。平和に鉄道旅をしたい人は高評価お願いします。